第53回全日本アイク応援大会、本日は本当に大正解にできましたことを皆様方に感謝いたします。それも今日お集まりの皆様方の日頃からの合気道に対する情熱、これがこういう形で現れたものだと思っております。開会式の時にも少し申し上げましたが、戦後秘書丸以外同士が公開演舞会を開催されました。第1回大会が山のホールで渋谷区にあります。180名の参加だったと、資料に残っております。それが本日は7800名の方々が出場です。それだけ合気道を積み重ねてきちっと歩んできた結果だと、このように思います。これをこれからもしっかりと歩み続けるということが我々の使命だと、このように思っております。本日これから演舞させていただきます。日頃稽古をしています。立ち技、座り技、半身半立ち、武器取り、多人数と基本的なものを元にやらせていただきたいと思います。